はい、どうもはい、楽しいお昼ご飯の時間ですよ。今日はね、買ってきましたよ。買ってきました。カツヤ。全力。全力大人飯です、カツヤ。カツ丼の方です、本日は。いやー、素晴らしいね。素晴らしいとしか言いようがないね、これは。チキンカツ丼、焼きそば、唐揚げです。チキンカツ丼の方が、どうしようか。こうしようか。チキンカツ丼の方が、カレーに、チキンカツカレーになってるのと、これと両方あって、今日はこれ1個にしました。次回また別口で買っていきたいと思います。これは素晴らしいね。素晴らしいですね。出来上がった後、テイクアウトでお願いして。で、こうやっても店員さん持ってきてくれるじゃないですか。持ってきてくださって。ちょっと広げて。ここまでじゃないよ。ちょっと広げて。蓋閉めたままもちろん。ちょっと広げて。このようになっております。笑顔で。ありがとうございますと。僕も答えてきました。そして、やっぱね、袋が豪華なんだな、これ。でかいもんですから。この袋がでかいんですよ。ありがとうございます。でかい袋嬉しいです。しかし熱い。しかし熱い。熱い。炭酸水からいきます。炭酸水からいきます。あー、熱いな。あー、あー、美味しい。美味しい。美味しい。もう一回いただきます。水が美味しいの、なんの、ほんと爪楊枝は入ってない。いやー、いいね。素晴らしいね。マヨネーズ先生もしっかりと、あれちょっと、あれごめんなさい、ちょっと大きい声出しました。ちょっと、あれこんなもんでした。いつもごめんなさいね、熱いから投げちゃってますけど、なかなか食べない。いや、締めない。こんなもんか。まあ、いいか。カツ丼からいきましょう。チキンカツから。あ、いいね、この重さ。この重さいいね。はい、うん、うん、いいね、おいしいね。うん、チキンカツおいしいね。うん、まったく多分同じです、こっちは。で、カレーになると、カレーになると、それ当たり前だ。カレーになると、カレーになって、あと目玉焼きがついてくるらしい。今日写真確認したら。うん、それも美味しそうだったな。あー、唐揚げも大きいじゃない。ほら、唐揚げも大きいじゃない。うん、うん、いい唐揚げ。うん、非常にいい唐揚げ。いいな、さすがですよ。
さすが。さすが勝也。うん。焼きそばもいい。前も話したかもしれないけど、島の先輩に勝也やか、勝也って先輩がいます。非常にハンサムで男らしい、かっこいいやかです。かっこいい先輩です、勝也やか。まあそのやかは別にあの飲食店、カツ丼屋さんとかとんかつ屋さんとかやってるってわけじゃないですけど、そういうことです。あ一回だけ声だけ、ん、姿も登場してもらったかな。与論、与論島、与論島シリーズで声だけだったかな。漁港、漁港で、漁協、漁港でセリの、朝のセリの動画を撮らせてもらった時に笠谷が一回だけ登場してもらったな。たまたま、ほんとたまたまですよ。笠谷がいるって知らないで声だけだったかもな。そういうやかです。なんでそんな、まあ、ぜひ見てみてください。探してみるか、探してみて、もしあの すぐというか見つかったらこの動画のあれ貼っときますね。あの終了画面か、何しようかな、終了画面かカードか。あ、でもあれだわ、そうだそうだ、前編普通に再生してるやつは食べない方の動画で多分公開してる、公開してますね。で早送りのやつをつくねとかなんか焼きそばとかそういうのにくっつけて早送りダイジェスト版みたいなやつとかをこっちの食べる方の動画では公開してたような気がします。うん、ほんとこの唐揚げもいいよ。またこのカツ屋さんは、ごめんなさい、またさん付けしてインギンブレーダーと言われそうですけど、勝也さんはあの一回買うと100円引きの券をくださいますんで、毎回毎回その後でそれ使ってその後でそれ使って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 100円引きになりますからね。これ750円ですけど税抜きね、税抜き750円ですけど、前回もらった券を1枚出して100円引きになって710円だった、確か710円になってます。税抜き価格ですから750円っていうのは。カツ丼、チキンカツが思った以上に非常に美味しいな。バージュ、まだ自粛というか控えてらっしゃる方がやっぱ多いんでしょうね。お客さん、僕が入って注文所に入った時に一人だけで、もう一人はお支払いお会計中っていう状況でした。で僕が注文して待ってる間に
ウーバーイーツ注文された方、ウーバーイーツの配達員の方がお一人受け取りに来て、それだけだったもんね。それだけ。まあ本当に大変だなと思いますよ、飲食店やられてる方。ありがたいよね、こうやって。いやー、それでも続けてくれるんだからさ、だからこうやって帰るんですから、僕だって非常にありがたいことです。これこっちもこうやってつけちゃう。感謝してます。経営の方々ですよ、本当にありがたい。もちろん従業員の方々もねですけど、ただ心配になっちゃうね、やっぱな。こんだけお客さんいないとね。だって家賃やれ何やらはね、ずっとお金かかるわけですから、固定費ですわ。電気ガス水道、ああ大変だよ、いや素晴らしいね、素晴らしい。思ってた以上にチキンカツ丼が美味しかったです。カツヤの全力大人飯、唐揚げと焼きそばと、唐揚げと焼きそばと、あれ、唐揚げ焼きそばチキンカツ丼漬物マヨネーズ先生のやつの方、今日もとっても美味しかったです。ごちそうさまでした。おい、願望あっちゃうの。